そこのエアコン中に入ってますけど、なんであれ中に入れたんですか？いやこれだってさ、前にバーンって出てたらさこれいいでしょ。確かに。でほら結構さエアコン隠すのにさルーバーをこう作ったりね、結構ねやる人いるけど結構お金かかるんです、そうするとね。だけどこの方法だったらただへこましてちょっと上にベニヤ貼るだけだから、あんまりお金かかんなくて簡単にエアコンが隠れます。そんなに目立たないでしょエアコンが。そうですね。あんま目がいかないと思います、こんな感じでも。なんでへこましてこうやってベニヤ貼るだけでも随分違うかなと思います。おすすめです。